様々な手品を披露して観客を楽しませてくれるザ・マジックマンだが、試合には未だ未勝利。今回の特別カウントルールにより、新崎人生から勝ちを収めることができるのか。1.16 札幌以来、またしてもあのインチキ世界一がやってきました。ザ・マジックマン、ザ・マジックマン。今日もまたいろんな新技を仕込んで、新ネタといった方がいいんですが、仕込んできたんでしょうか。ザ・マジックマンです。相手は新崎人生。この試合は特別ルールで行われます。これもちょっと、まずはこの日電撃復帰を果たしたサスケとマジックマンの一戦をお伝えします。まだ痛みが完全に引いたわけではないサスケ、マジックマン相手に調整を試みたんですが、なんとマジックマンはサスケの左肩を狙い優勢に立ちます。さらに左腕を絞るマジックマン、ところがサスケはマジックマンの手首を取り逆転、そのまま固め、サスケが勝利しました。まずは14日の試合から、ハヤブサ対マジックマンの一戦をじっくりとご覧いただきましょう。ユニークな顔合わせですけど、じっくり見るだけの時間やってくれたんですよね。まさかね。普通の戦法とちょっと違いますね。あ、忘れます。組み合わせは思いがたみたいな。はい、20の組み合わせで決着がつきました。マジックマンを訪問。彼とは妙な意気投合ぶりを披露する。私は手品師だ。手品師インチキ世界一。私どのはあれわからない。どのインチキ。私もインチキキャスター。オッケー。インチキ。ありがとう。インチキチーム。一番。そして罰ゲーム決行の時がついに訪れた。この男の名はマジック忍者。実はマジシャンを本職とする手だれの忍びなのである。増本の義理の弟であるマジック忍者は増本に加勢すべく道プロマットに駆けつけた。人生こしからの勝者ランキングでやってて話すのがいよいよ罰ゲームのマジックを披露いたします。さっそうと登場するも、さすがに緊張の色が隠せない彼増本翔一郎、もうすでに頭の中は真っ白。それでも彼はリングに立った。私が番組中に勝手に言ったことでございますので、罰ゲームとして本日マジックマンと一緒にマジックをさせていただきます。よろしくお願いします。
まずはマジック忍者、颯爽と大技マジックを披露する。続いて増本、懸命にマジックをこなすも、その口の膨らみは一体。最後のネタではマジックマンも参加。なんとかマジックは成功したものの、サスケはご覧の様子。一体どうしたのだろうか。